釣り三昧。はい、皆さんこんにちは。今回はですね、2022年フィッシングユーさんの福袋を購入してきました。ですね、これ一つは、ショア青物ですね。青物ショア、サワラブリ用というもので、もう一つはサーフヒラメ、サーフヒラメ丸一ですね。3つ目はサーフヒラメ丸二という福袋を購入してきたんですが、ですね、レジの時にですね、ここにこのところにですね、何々用とかって書いてあるんですけど、これ剥がされてしまいましたので、これ何が入ってるかわからなくなってしまったわけですよ。で、唯一3つのうち1つだけ違うのがあるので、これが多分青物用ではないかなと思って、これからちょっと開けていきたいと思います。税込みですね、11,000円となりました。これちょっと一回開けてみますね。まだ一回も開けてないので、青物用だけちょっとデザイン、袋のデザインがね違ったので、12,000円の福袋ですけど、何がまず最初ですね。あ、これ青物用じゃないですね。これは青物用ビーチウォーカーハウルフィッシュデュオさんですね。ヒラメ捕食用って書いてある。ヒラメセットですね。じゃあタイトル変えますね。ヒラメセットということでは、続いて2つ目はセットアッパー、ダイバさんのですね、 125SDR。 これはですね、名作中の名作。もうブリブリに動いて、でぐんぐん潜っていくんですよね。これね、私もですね、これ色違いを多分持ってますね。これね、26g スローシンキング。スローシンキングっていうのはシーバスとかチルとかですね、ああいうものですね。意外にこう、なんていうんですかね、動き方的にですね、このシーバスとあとチヌですとかね、そういったものにも かなり反応が良くて、実績もあってですね、スローシンキングモデルは何個あってもありがたいですね。セットアッパーですね。こちらは、オヌマンさんのですね、オヌマンさんの監修モデルってことですね。で、次いきます。あ、これもまた、これはシャット系ですね。ピンテール。ピンテール系の、ハウルフィッシュ4インチ。これもですね、ハウルの色違いですね。色違いになります。色違いです。この後はまたなんか、あ、また同じハウフィッシュ4インチ、これ色違いが3つってことですね。色違いレッド。あとはまたなんか平べったいですね。スナップ、スナップはねめちゃくちゃ持ってますんでね、もうあえては1番、1番、そうですね、25キロ、55ポンド。ちょっと強すぎるかな。ヒラメには強すぎるかなって感じですね。まあでも、1番なら1番。あんまりスナップが大きいとですね、そのスナップの長さがルアーの長さということで、結構、魚の方もですね、影をこう認識してしまうので、ベイトがちっちゃい場合には、あまり大きなスナップをね、あまりおすすめじゃないですね。
まあ、一番というか、まあ、真ん中、ど真ん中なので、まあ、ちょっとしたあの大きめのベイトの時には全然問題なく使えると思います。あと、また今度ちょっと小さいですけど、3インチちょっとですね、はグロータイプなのかな。これもハウルの本体が、ハウルの本体がないのでこれはちょっとあの色違いすぎますね。4つもありますね。あ、これは ジグですね。あ、これはシャクリ系ジグですね。シャクリ系のジグ 40g、40g ぐらいあった方がいいですね。円周棚結構あの波が荒かったり、あの波が立ってるところですね、結構あのサーファーの方もいるので、あの波が結構あの手前でも立ちます、ね、なだらかな波ではなくて結構派手めの波が来ますんで、まあ、40g ぐらいあればあの流れに乗されすぎないで安定してですね、巻いてこれるかなって気はします。これしゃくり系ですね。ジグミのブルピン 40g、まあ、カラーはですねブルーピンク本当に釣れるんですよね。あの土日中とかでも全然普通に釣れるカラーなので、これはあのいい、カラーもいいし、いいですし、もう前方重心ですんでね、まあそうですね、しゃくった時のこのルアーの動きの手返しが早かったりしますよね、こういう感じで、結構機敏に動く感じになるようなジグの形状をしています。さあ、まだ次は、あ、次もまあ、よかった、メガバスさんのマキッパ 30g、 これ欲しかったんですよね。 30g がねど真ん中なんですよね。40と30と20とかもあるんですけど、20はさすがにですね、あの風がある時にはもう全然飛んでかなくって、まあ、飛んだとしてももうその風向きによっては真横からっていうか、あの立ち込んでたら後ろの方からね帰ってくるぐらいなので、まあ20ちょっと軽すぎるかなって感じですね。30から40、50ぐらいがベストかなって感じなので、もうこれありがたいですね。またこのグローがですね、あの朝マズメとか夕マズメとかいいですね。ちょっとライトを照らしてあげて蓄光させてあげて、そうするとこの島の部分が光るんですよね、あのグローはありがたいですね。さあ、マキッパが出てきました。次は、あれ、まだあるか、あ、これ持ってます。これですね、あの釣れるんですよね。夫婦とかですね、あの何やっても釣れないって時に、これ新編をダラダラ投げてダラダラ巻いてくるだけで、で比較的手前の方でこうヒットするんですけど、この城とかあとベイトがですね、あのいる時はこの城にも食って、この城が食ってくるんですけど、こちらですね、あの釣れるルアーです、ヒラメに特化しているってわけじゃないですけども、すごいうまくアピールできるように、もう本当考えられたねルアーですね。これは本当にあのただものじゃないルアーです。 25g っていうのもいいですね。遠州サーフで、遠州灘はもうこれもうど真ん中のルアーですよね。これ同じ色を持ってますし、このこれで超過もありましたので、まあ、スペアとして、ね、ありがたいです。
ピンクなんて書いてない、ピンクジョーカーですかね。アダスタ、うん、これはいいです。これはですね、良かったです。入ってて、色違いだったらもっと良かったですけど、まあ同じ色で、まあ、本当にこの色って結構指名買いとかで結構人気のある色なので、まあ、もしロストした時にですね、まあ、なかなかね根掛かりもないので、サーフが、私の言ってるサーフは遠州灘のサーフです。なのでまあ根掛かりがほとんどないので、ロストっていうと高切れしてルアーだけ飛んでく、切れて飛んでくっていうのがほとんどですんで、うん、これあるとまあありがたいです。買い直す要請もないですね。色はですね、まあこの色僕大好きですんで、うん、さあもうこれ最後の1個出ました。竜王さんのハウル 21g 赤金、これはもうこれもど真ん中ですね、ど真ん中の設定で、ってことはヘッドが一つで、こんな感じですね。このスペアが多すぎで多すぎですよね。いや多すぎ、ヘッドが2つだったらなぁ、よかったけどなぁ。まあでもこれサーフヒラメのその1かその2か分かりませんけども、5500円、税込み5500円のタイプです。まあ、これがね、これちょっとまあまあの値段すると思うので、まあ値段を勘案しますと、まあ少しだけこんな感じになりました。うん、これがサーフの1、丸1か丸2かどちらかの方の一方になります。じゃあまたですね、違う福袋もまた開けていきたいと思いますので、また次回の動画でお楽しみください。今回はこれにて失礼いたします。ありがとうございました。